ここはエアガンに対しての愛情がものすごいとこなんですよ。ああ、前打った時はもう全然安定してる。濃いですね、これほら。ガバメント。すごい手応えですね。さあ、ということで。小島ひろみです。もう仕事で帰ろうと思ったら呼び出されたって感じですよね。小島くん、ね、だって、ね、野島くんがやりたいからやってますっていう言い訳でできるんです。好きなことが好きなことが。なんかもう最近野島くん、ね、僕が、ええー、よって言うたら何でも買うてくれるやないですか。ステイホームだったじゃないですか。そうかそうか。同じやねんな。うん、うわ、いいですね。買います。買います。買いました。それでこんなに増えてしまったわけなんですけど。僕もだからね、はい、20年近く前に持ってた、ね、はい、前回めちゃくちゃ当たるやつ。俺ね、ほんまこれ見てから、あの次の日からですよ。もうベレッタを4丁買ってますから。ズルしなくてもいいやつ。ズルしなくてもいいやつ。ズルってなんだよ。絶対欲しくなるからな、斎藤。いや、ぶっちゃけ欲しくなりますね。ちなみに、うん、僕本当に何にも分かんないですけど、うんうん、インナーバレルって何ですか。お、いい質問ですね。こちらが本当の銃だったら、こうついてやるであろう銃口ですよね。はいはいはい。これのことを、エアガン界ではアウターバレルって言います。おお。これはまあ偽物のバレルですね。はい、なるほど。で、6mm BB 弾を発射するときに、発射する筒、はい、これをインナーバレル。ああ、じゃあ、一番じゃあ大事なところですね。もうすぐわかる。そりゃそうですよ。すぐわかる。一番大事じゃないですか。やっぱりインナーバレル変えるだけでめちゃくちゃ安定するんですよ。やっぱ精度が上がるんですね。精度が上がるから。へー。だからもう絶対インナーバレルを変えた方がいいんですけど。つまりこのアウターバレルっていうのはもうリアルさを出すための飾りなんですね。そうなんです。実銃の弾が出る。そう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 。なるほど。の大きさ。このインナーバレルなんですけど、はい、これ持ってないからな。初めて開けるよ、これ。こうなってんだ。この穴あるでしょ、はい、これをずらしてここに当てるの。そこに合わす。で、後ろからこれを押すと外れる。あー、本当だ。外れた。外れました。こっからなんですけど、普通のハイキャップはこれを合わし、こうやってこっからこれを外すことができるんだけど、はい、このハイキャップここ外れないんだよね。ここのとこがギュッ、あ、来た。来ました。来ましたわ。これここあるじゃん。ここ。はい。ここに二重になってるとこあるんでしょ、はいはいはい、こうやって。これをギュッて引くの。これをギュッと引く、うん、そこ引くんですよ。だから塗装がついてるから、その、ほんまはこう引けるんですけど、はいはい、本当は中まで塗装されてるから、うん、ギッチギチになってるんですね。ギッチギチになっちゃってんのよ。取れた。はい、取れました。はい、そしたら出てきますね、これが。そしたらこれを外すのにこのネジですね、多分。このネジが右側のやつですか、黒いネジ。うん、黒いネジですね。こっちのネジで抜けますね。もっと実用的なってことだよね。おお、これでこう外れますね。もう中になったら。で、これを外してゴムパッキンを、ゴムパッキン外して、はい、そしたらここに押し平がついてるの分かりますか。はいはいはい、分かります。
押しひらをこの溝に入れてください、はい、でこれでこうガタがないか、はい、大丈夫です、はい、そしたらもう一度これに組み込んでいきますね、はい、でこここの出っ張りがここの溝に入るようになってます。あなるほどなるほど、これでその正しい位置になるようになってます。あはまったきちっとはまった。下はこれこの部品ですね、これが押す部品なので、はいはい、このナルト状になってるところにこうかませるんです、ね、かまして、でこれで押したり引いたりできるようになってますね。よく考えられてますね。そうよく考えてんのよ、これがびっくりするぐらい、びっくりします。バラして初めて分かった。バラしてみるもんですね。もう絶対バラした方がいいです。何回もやってますから僕仕組み分かんないとダメですね、うん、この機械って凄さがより分かる。よう作ってるよね。うん、なんかの仕組み分かって打ってるとまた全然違いますから、うん、これこんなはみ出てていいんですかね。はい、大丈夫です。芋をまず芋をこうやってここのところに、あ、そこにはまった、はい、あ、ちゃうちゃうちゃう、これは入れてから、あのここの黒いネジこれ入れてからでないとダメよ。あ、本当だ、だからはみ出たんだ、うん、アウターバレルを固定するためのやり方ですからね。そう、で黒いネジ巻いて、この黒いネジ巻いて、したら芋を、大きい方がこっちでしょ、大きい方がそっち側だと思う、うん、したら驚くほどがっちりと入ってると思う。ああ、本当だ、驚くほど全くガタが全くない、ないない、そしたら大丈夫、大丈夫です、はい、そしたら、スライドに前側から入れていきます。はい、あ、すんなり入りますそしたら今度これくっつけたまま、はい、こことここをギュッて持ってください。あ、そっちの前、ここを入れてこれを入れますね。入れて、そしたらここのところとここのところをくっつけるぐらい、いっぺんにこう持てるぐらい、はい、したらこれをで割とこれきついんですよ。あ、そうなんですね、うん、はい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 、いいですよ。でこれをこっちに、あ、はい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 、そういうことです。なるほど、はい、でこっち固定カチャンってなりましたね、はい、したら本体にこうなりました。なりました。はい、なりました。したらこの子持ちます。この子こうまあ中途半端に入れときます。中途半端。したらこの、はい、綺麗に合わすとスッと入りますね。ああ入った。で出来上がり。はあ、よくできてる。はいはい。これでまあスライド足してみてオイルが乗ってたらもうすごい早いと思います、スライドが。これで。で見ると下の絵を、あ、今日初めて銃の仕組み知った。勉強だった、今日来てよかったでしょ。ええー、勉強になりました。同じとこにずっと打てる。いや、ん？あれ真ん中ばっかり開いてない。すごい、ちょっと待って、その精度な、インナーバレルすごいですね、インナーバレルな、インナーバレル、まあ、今日はもう俺打つのやめとくから何ですかディスタンスが邪魔したから、ディスタンスが邪魔したから右ばっかりいってるでしょ全然打つ位置も違うしどうや野島くん、すごいっすね、インナーバレルの効果、すごいやろインナーバレル全然違う、変えてよかったやんな、そういうことやで、10に10点しか取れないなそうやねん、10点しか取れない10になるねんで、インナーバレルを変えさえすれば、すごい今日来た回ありました。そうやろ、しまっちゃうんすか、しまっちゃう、あなんやお前ら、ほら、ボケすごいな、これ変えるだけ
けでこんなに効果あるんだ。そうなんですよ。だからエアガンを買ったら、まずインナーバレルを変えた方が、ね、まず変えた方がいいですね、そしたらその銃の内部構造も分かるし、簡単なとこまでは分解できるんで。そうですね、能力もだいぶ変わるから、インナーバレルで。いや今日もう本当歴然でした。みんなが10点取れるよ。そう、誰でも10点取れる、誰でも10点取れるようになるから。目がついてる。もう分かってますよ。いや近いですからね、まあね、なりますから。俺もそういう風に、もうその機材全部破壊したのか。